鉄の玉が正義の証明貫けば英雄に近づいた。その目を閉じて触れてみれば同じ形同じ体温の悪魔。僕はダメってあいつはいいの、そこに壁があっただけなのに生まれてしまった。定め嘆くな、僕らはみんな自由なんだから。